申し上げます。電車の撮影する際は黄色い線を内側にて撮影をお願いいたします。フェンスの外側などになって撮影いたしますと非常に危険です。黄色い線内側などで撮影ください。
はい、バスのタイム悪くなってます。じゃあゆっくりお願いします。ノースグラスゆっくりお願いします。